のかな。航空機や船舶、鉄道車両を作るのだ。身近な乗り物が多いね。モーターサイクルも有名だよ。重工業で日本の基盤を支えているね。この会社は資本財セクターなのだ。景気の波に影響されやすい特徴があるよ。インフラ投資などが注目点なのだ。最近のニュースはどうかな。中国本土市場は続伸しているのだ。半導体やハイテク株が人気を集めているね。明日は3つの IPO があるのだ。 AI 関連銘柄が市場を牽引しているよ。 AWS、AVYIN の財務を確認するのだ。時価総額はどれくらいかな。2兆6817億円の超大型企業なのだ。規模の大きさが際立っているね。現在の株価は3194円なのだ。 PR は 5.6 倍だよ。これはかなり割安な水準と言えるのだ。市場から過小評価されている可能性もあるね。次にチャートの動きを見るのだ。直近3ヶ月の動きだね。2月下旬は高値圏で推移したのだ。3400円台も視野に入っていたね。3月以降は調整局面が続いたのだ。25日線が上値を抑えていたよ。75日線がサポートラインになったのだ。しかし5月に入り急落したね。一時2800円台まで値を下げたのだ。かなり売られた印象だよ。最近は力強く反発しているのだ。ローソク足が5日線の上に戻ったね。5日線も上向きに転換したのだ。これは短期的な好材料だね。ただ25日線がすぐ上にあるのだ。上値抵抗になる可能性もあるね。75日線も意識される位置なのだ。まだレンジを抜け出したわけではないかな。AWS、AVYIN を評価するのだ。企業価値はどうかな。 PER5.6 倍は魅力的な水準なのだ。事業基盤も多角化していて安定しているね。よって星4つと評価するのだ。トレンド度はどうかな。短期は底打ち反発の動きなのだ。しかし中期的にはまだ上昇力が弱いよ。トレンド度は星3つと評価するのだ。最後に伸びしろだよ。グローバルなインフラ需要があるのだ。 AI 関連技術への応用も期待できそうだね。ただし定期変動の影響は受けるのだ。伸びしろは星3つだね。結論を簡潔にまとめるのだ。 AWS、AVYIN は割安感のある銘柄だね。短期的な株価の反発に注目なのだ。今後の動向を慎重に見極める必要がありそうだね。インフラ投資の増加に期待なのだ。少しでも参考になったらチャンネル登録と高評価をよろしくなのだ。感想や調査してほしい銘柄もコメントしてね。また次の動画で会おうね。バイバイなのだ。